おはようございます。今朝の6時です。港湾キャンプ場に来ています。今日はですね、富士山がすごくよく見えます。素晴らしいです。車がですね、私は4台目ですけども、昨夜から並び始めました。一応本栖湖の概要ってここに書いてあるんですけども神秘の湖本栖湖、いいですね。今日は天気が良くて素晴らしいと思います。車の数、並んでる車の数はそんなにないんですけども、今のところ10台ぐらいですかね。はい、トイレが見えます。近いところにやってるんですね。奥でもいいけど、それとはここで集まれるから。そうですね。今ここぐらいしたのに、こんなボロボロとしたところからですかね。今はそうだけども、帰られる人がおる。帰るかもしれない。そうか。僕らが漕いでる時に、帰るぐらいだから。帰られる人がおるかもしれんことね。出港が9時過ぎるのかな、その時に帰ったらね。だから一箇所テント張りましょう、私の。そうですね。帰ります。欲しかったな。オレンジの。オレンジ。あれは V なの。ちょっとね、浮いてるように見える。ちょっと気持ちいいぐらいだけど、ちょっとこの影が綺麗に浮くの。
買って2ヶ月後に来たから分かったな。あ1ヶ月半か。2溶岩、すべて溶岩。まだ先生は2年目ぐらいだもん、あの船。俺、だいぶ10年も20年も乗ってるのかなと、まだ2年目だよ。あれうん。買って。あの船は。あの船ね。森の中に。道路の向こう側が、港湾の第二キャンプ場であ、そうなの。こっちが満員の時は、あそこに建物があるじゃないですか。あそこですか。そうです。うん。あの建物は違うかな。あの建物じゃない。もうちょっと左です。こっちは止まったかないかわかんないんだけど、林間です。港湾に入れない人はみんなこっちへ行きます。浅いと飛びにくいね。こっち行っちゃうから違うのかな。水がきれいだったり。鈴木さん結構自由に漕いでるよ。はい。はい、ありがとうございます。モグランチケット売り場あります。ありますね。すごいでしょ。全部インスタで撮っていますから、先生も映ってます。大丈夫です。来たね、本当ね、ここまで来たね。見える？すぐ真下にちょうど見えるね。四角い。本当だ。うん、まあ見えるっちゃ見えるけど。よく見える。これ何？なんだろうね。旗を立てるようになったらね。危ないようにする人を立てるんですね。ああ、よかった。溶岩を通り抜けてます。素晴らしい。こんなに広かったんだ。結構深いよ、ここは。じゃあ間が。あ、広かったね。だいぶ広かったね。わあ、風が気持ちいいわ。この季節じゃないと無理だわ。ここも雪降るかな。雪は降るよ、もちろん。降る？うん、降る降る。最高に降る。寒いとこ？寒いとこ。真冬に来たらタイタニックみたいになっちゃう。早いよ。ナイスやね。全部溶岩帯です。それがすごいよ。よーしあれ、黒沢さんじゃないかな。まだパパ、これよ。あ、本当。十分十分で。もうすぐ逆立ちするかもよ。今準備中かもしれない。
力を入れて。全力で漕ぐのすごいね。こんにちは。またそうでしょうけど、うん、座って。座ってくれてるね。あと2、300。200かな。海岸まで軽く行けましたね。多いですよね。この辺まで来るんですよ。うん、この右の。そうでしょう。ゲートがね、どこにあるんだろう。これ以上行っちゃいかんって。でも縁までまだ OK なんですよ。縁まで行けそうじゃないですか。ここでもいいんですよ。結構ね、平らなんです。あ、すぐさまちょっとこじんまりしてきた。本当だ。自衛隊濡れないように降りてくださいね。こうね。いいよ、ゆっくりで。はい。大丈夫。昼過ぎ休みを終えてちょっと降り出しこんにちは、ななちゃんです。今日は何時頃来られましたでしょうか。昨日の11時59。そんな早くから。すごいですね。赤いジープお似合いですね。ありがとうございます。こんにちは。今日は私どもと一緒にアキュートというカヤックも結構大勢出てます。ここがコパンサイト。カヤックの練習生もいらっしゃいます。1時間、2時間6000円ですね。これが私どもの船です。もう一方、今先ほどしたディープの赤いテープの方で、ちょっと特殊なカヤックを持っています。皆さんテントを好き好きにですね、やられて、非常に景色も良く素晴らしいところですね。
は。あ、いいことやって昼過ぎ、ますえ昼過ぎお昼できましたでしょうか。あ、昼寝できた。本当に気持ちよく。昼寝してないの？来ました。寝た？ 30分。寝れた？すっきりしました。そんなもんで。また漕ぎますか？ちょっと風は？風は大丈夫です。あ、本当。夜も漕ぐのかな。夜は飛ばないでしょう。いや、先生のことだからちょっと夜も漕ぐかもしれませんね。あ、聞いてらっしゃいました。すみません。余計なこと言いました。これから水着サイトの方に行ってみたいと思います。これが上のサイトからの眺めです。ここは涼しくていいですね。全体的に全部詰まってきましたですね。非常にたくさんの方がサイトで楽しんでいらっしゃいます。これは大きなテントですね。台所です。トイレもここになります。これから上はまた今朝入庫したロッジになります。